Hey guys, my name is Kwami. どうも、クワミです。よろしくお願いします。私の部屋です。これね、結構ずーっともう足元がね、見えないくらい汚かったんです。で、あちらこちらに散らかってたんですけど、一応固めました。で、パソコンもセットアップしました。いつもはね、このね、ノートパソコン、古いやつ、7年くらい前のやつを使ってました。でね、こんな感じでね、やっと形になりました。はい。でね、今椅子がないので、あそこにね、見えるんですけど、あれを組み立てて、ちゃんとね、座っていられるようにね、したいと思います。で、これおばあちゃん家から持ってきた棚。整理整頓がだんだん進む、いい感じですね。はい、ということで、椅子を組み立てて、ちゃんとね、部屋として使えるようにしたいと思います。はい、じゃあやっていきますね。はい、このとっちらかった部屋に椅子がないんです。そう、これから組み立てていきます。で、この椅子はね、1年くらい前に、Yahoo ショッピングで買いました。タンスの弦というメーカーなんですかね。タンスって書いてあるけど。まあ、椅子も売ってるんでしょう。まあ、いいや。とりあえず、こいつを組み立てていきます。はい。開梱しました。開梱したら、こんな感じですね。座面、前足、後ろ足、背もたれって感じですね。で、各種、ネジ、工具、ついてます。はい、じゃあ、ちゃちゃちゃっとね、取り付けていきます。説明書など読まなくてもできるんじゃないかなというふうにね、思っております。じゃあやっていきます。はい。パソコンの前にこのように置きました。なぜ二脚なのかというと、私と妻用です。ですね、ノートパソコンを使って、ちっちゃなちゃぶ台に座って、なんて言うんだろう、論文作成とか、なんかタイピングとか、
何か打ってたりとかするときに、結構な頻度で私の妻が膝に座ってくるというか、もう本当に乗っかかってくるんですよね。で、ちょっと、まあ大変なので、ちょっと、隣に座ってもらおうかと思ってます。まあ床にあぐらかいてるところにわざわざ乗っかってくるので、ちょっと足も痛いので、こういうふうにしておけば、あ、隣座ってって言って、隣座ってもらえるかなというふうにね、思いました。まあ、そもそもが、ちょっと、2脚で、4500円だったかな。そのくらいのお得な椅子で、2脚っていうのに惹かれて買ったっていうのもありますし、妻と私用っていうことで、買いました。まあ、子供が大きくなったらね、子供に座ってもらうっていうのもね、ありかなというふうにね、思ってます。はい、まあ、そんな感じで。とりあえず、私のね、倉庫が、パソコン部屋らしくなりました。はい、そんな感じで。よかった、よかった。よかったです。よいしょ。やっと部屋っぽくなった。本当に物置小屋だったんですね。もう今も半分くらい物置小屋みたいな感じですけど、まだマシかな。良くなったなっていうふうにね、思っております。はい。じゃあ、そんな感じで、暑いんでもうシャワー浴びて寝ます。はい、ご視聴どうもありがとうございます。また見てください。チャンネル登録、いいね、コメントよろしくお願いします。 Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel and leave some comments. 神神。Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel. Leave me some comments. My warehouse is becoming like my personal room, as you can see. Finally, my PC is settled like this. I'm sweating so much. It is really hot. This work is not for summer without air conditioner. As you can see, air conditioner is off. Even at night, it is 33 degrees Celsius. Anyway.Thank you so much for watching. Please subscribe to my channel. Leave me some comments. Bye bye. 疲れた。おう。暑い。